ふもとっぱらでの夜、私はもう寝る支度をしていてランタンを消していたのですが、夜の9時を過ぎたあたりからどんどん風が強くなってきました。ふもとっぱらに来る際、この強風は覚悟をしていたつもり。多少の風には耐えられるかと持ってきたテントはサーカス TC。 強風の中、少し後悔したのがやっぱりワンポールではなくてトリポットの方を持ってくるべきだったと思いました。私のテント周辺ではペグを打ち直す音が鳴り響いています。吹き荒れる風の中、サーカス TC 頑張ってくれていますが、強い風でポールがガタガタと揺れるのを見ると本当に恐怖でした。このふもとっぱらの風は一方方向から吹かないんですね。いろんな方向からテントが揺さぶられるんです。そして強風が吹く前に先に音がするんですよ。それがまるで次はこっちから吹くからな、待ってろよっていう風に聞こえるんですよ。今回はオフ会も兼ねての参加だったので、ソロで参加されていた女性の方は怖くて車中で過ごされた方もいらっしゃいました。私もどこかのタイミングでワンコ2匹を連れて車中に避難することも考えていました。去年同じ時期に来た時の無風のふもとっぱらとはもう訳が違います。これがふもとっぱらの洗礼なのでしょうか。うちのワンコ2匹ともこの風の中で爆睡。そして私も実はこの後爆睡していい朝を迎えました。昨晩あんなに怖がらせておきながら、この朝の景色ずるいですね。ふもとっぱらキャンプ場、もう頭の中では次いつ来ようかなっていうことを考えていました。富士山を眺めながら愛犬と最高の散歩をし、当然キャンプ場に来た人がみんな見ている景色を独り占めしたような気分で眺めていました。2日目は朝からいい天気。1泊目がこの天気だったらよかったのにと思いながらも、この綺麗な景色を目に収めようと周囲をカメラに収めました。富士山の陰から朝日が昇る様子を8倍速でご覧ください。さあ、朝ごはんは海老名サービスエリアで買ったメロンパン。洗い物をしたくないのでお湯を沸かしただけ。
食後は昨日の夜風と戦ってくれたテントに感謝。犬たちも外で朝ごはん。手前の子はチワワのハッチ。今年で16歳。寒がりなのに服が大嫌いで、もうすでに後ろ足脱いでしまっています。ちらりと見えているのはおむつ。キャンプ場で散歩をするときもいつもおむつを履かせています。お昼は金山テラスへ行ってテイクアウト。去年食べてとても美味しいと思ったブカブカバーガーを今年も食べることができました。うちのワンコも嗅いだことのない匂いに大興奮。おこぼれをもらおうと必死です。付属しているポテトなんですが、去年は確かなかったと思うんですけれども、今回さつまいもが揚げたやつもミックスで入っていました。1泊2日のふもとっぱらキャンプ、来年は2泊してみたいななんて思いながら帰る時間が近づいてきました。補足になりますが、前日の風風速12メーターでした。それでは皆さん見てくれてありがとうございます。ではまた次のキャンプ動画で。